はよう。どうしたのその格好。変装、バレちゃうから。変装なんでちょっと追いかけられててさ。追いかけられてるもしかしてストーカー違うよ。私、インフルエンサーだから、ファンに追いかけられちゃうの。インフルエンサー見て。昨日フォロワー300人達成したの。私の友達が突然自称インフルエンサーになった。ミカ、写真撮ろう。ごめん、無理。ファンはお金払ってチェキとかで写真撮るのに、友達と無料はちょっと。でも別にどこにも載せないよ。いや、私インフルエンサーだから、存在自体がブランドだから。わかった。いつか先週好きになりましたの出演依頼とか来ちゃったりして。日を重ねるごとにミカの自意識過剰はひどくなり。なんかこっち見てるんだけど。ほら、携帯も向けられてる。私ってバレたんだよ、きっと。いや、普通に気のせいじゃない？私が有名になって羨ましいからって嫉妬しないでよ。いや、そういうわけじゃなくて。これからはもっと変装しないと外に出られなくなっちゃう。絶対勘違いだって。